寒いこの季節、髪の毛は早く乾かしたいですよね。ちょっとしたコツがあります。根元から乾かすのですが、とにかく髪の毛を散らしてください。髪の毛は束になればなるほど乾きません。少し大胆なくらい、髪の毛を指で動かして散らします。風量が弱いドライヤーでも早く乾きます。